小林総之助は日本海軍の軍人。最終階級は海軍中将。長野県出身。農業、小林雄吉の長男として生まれる。攻撃者を経て、1907年11月、海軍兵学校を赤字3番の恩師で卒業し、翌年12月に海軍将尉任官。海軍法術学校高等科を修了。金後分隊長。 第三戦隊参謀、四季島分隊長、法術学校教官などを経て、1918年11月、海軍大学校を卒業。以後、呉海兵団分隊長、フランス駐在、第一艦隊司令部付、海軍省軍務局第一課局員などを歴任。1925年1月、島風艦長となり、軍令部参謀。 国際連盟海軍代表随員、人事局第一課長、長良艦長、羽黒艦長、ジュネーブ会議前県随員などを歴任し、1933年11月、海軍少将に進級。人事局長として大隅人事に関わり、佐根寺正造、寺島県、堀帝吉、坂野常吉らが予備役となった。高木総吉は小林の責任ではないとしている。 第5戦隊司令官を経て、第4戦隊司令官に就任。帰間の従順、足柄を引き入り、ジョージ世大艦記念館艦式に参加し、大艦式にも出席した。第9戦隊司令官などを経て、1937年12月に海軍中将となる。その後、陳海洋行部司令官を経て、太平洋戦争開戦時は、マイ陳ル・チンジフ司令長官であった。 1942年12月、予備役に編入された。自伝的海軍島月 P211、漢方第7701号、序任及び、事例1909年3月2日。漢方第451号、序任及び、事例1914年1月31日。ありがとうございます。